2022宇都宮花火大会会長の大野隆です。今年は3年ぶりの宇都宮花火大会開催を目指し、メンバー一同約1年間かけて準備をしてまいりました。そして私たちの思いに賛同してくださり、ご協力をいただいたスポンサーの皆様、関係各所の皆様、市民の皆様、本日お集まりの皆様、本当にありがとうございます。2022年、今年のテーマは元気。私たち運営メンバーが明るく元気よく一生懸命全力で活動することで、必ず輝く未来が来ると信じています。そして夜空に広がる大輪の花火を見ることで、多くの方が勇気づけられ元気になり、100年先まで続く花火大会になることを確信しております。それでは2022宇都宮花火大会グランドフィナーレ、未来へつなぐ思いを込めて、上がれみんなの元気玉。